い、新時代創学会の皆さん、こんにちは。今日は脱会する前にどういうふうな決心をされたかとか、それからいろいろなね、複雑な家庭の事情とかね、地域の事情なんかありますので、いろんなケースがありますが、まず脱会をするときにあたって、何も問題のない方ですね、はこういう方ですね、はっきりと脱会の宣言をしてですね、日蓮宗宗に戻ると、そして脱会するにあたって、地区部長なり学会本部なりに脱会宣言をすると、あとの嫌がらせとかですね、そういうようなものを、まあ、一切恐れない人ですね。あと、まあ静かに脱会したい人、未活でもう5年も10年も組織についておりませんと、いわゆる幽霊会員ですね。要するに地元で学会員との関わりが全くない人ですね。政教新聞も取ってないと。こういう人は別に脱会宣言をする必要はありませんよね。やぶへびになりますからね。問題ないんですが、問題ありの人がね、多いんですよね。未活、非活であるが、政教新聞、大白蓮華だけは取っており、時々、座談会にはですね、1年に数回だけ参加しているとかね、一切活動はしていないけれども、政教大白はですね、自動引き落としにしておると、こういう方ですね。これは何が問題かと言いますと、何も活動とかやってないんだけども、この関わり合いがあるわけですね。で、政教新聞なんかはやっぱり1ヶ月に1回ですけが、配達員が集金に来たり、また人によっては銀行落としですね、自動引き落としにしておりますが、これキャンセルするとね、まあやっぱり何ヶ月かすると分かるわけですからね、ちゃんと報告をしようが、あれ、この人引き落としにしてたんだけども、ここ数ヶ月金払ってないなと思ったらね、聞きに来ますよ。どうされたんですかと。このような時にどういうふうに対処するかということですね。あとね、学会が日蓮大聖人の教学ではなくですね、日蓮宗宗の教学を盗んで、いわゆる池田教ということが分かったということなんですけどね、同居している家族がバリカツの学会員であるということですね。この前もおられましたね、親は下で偽本尊に一生懸命拝んでおって、座談会とか選挙活動をやってると、2階に住んでる私は、創学会はもう、ペテン詐欺教団であるということが分かった。さてどうしようかということですね。あと親兄弟とは同居はしてないが、やはり家族の絆、しがらみ、人間関係があるんで、一応この人たちの許可を取らないと私は脱会しにくいんだと言ってるね、方がたまにおられますね。まあこういうふうな問題を抱えてる方はよく考えていただきたいのはね、日蓮大聖人様の仏法というのは事業桁ですね。静かに家族がと同居しておようが、いつまでもいつまでも親にね、内緒にしておくわけにはいけませんよね。大聖人様の正しい仏法というのは事業桁であり、朝夕の権宜を、お寺への参詣、そして、大石寺に登山するということも、事業としての仏道修行ではあるのですが、桁業ですね、桁業というのは下手釈迦をしていかなければいけないということで、いずれ、バリカツの親兄弟を釈迦していかなければ、あなたの本当の功徳は出てこない、
一生成仏の信心ができないということですね。あとおられますね、脱会したいんだけど悪口とかね、隣近所から村八部になるのが嫌だと。これははっきり言うと臆病者ですよね。人の噂は四十九日って言いますよね、世間でも。あなたが学会がね、悪口言われようが、あなたの人生にとって何の関係もないことでございますよ。あとね、厄介なのはこういう方もおられましたね。ちょっと知的障害者なのかな。障害者年金で暮らしているらしいんですけども、どうしても足らない分だけ5万円ほど、親から援助をしてもらっておるというんですよ。でもう本当に学会が悪くって、偽本尊ももう引き出しの中にしまってね、いつでも脱会したいという気持ちはあるんですけれども、脱会したらですね、親からこの補助金ですね、5万円をもらえなくなるなんて、こういうふうなことで、脱会できないと。こういう人たちはね、あなたはそれずっと永遠に続けておると、創価学会はもう偽本尊でもうどうしようもないということが分かってるのに、あなた一生成仏遂げなくって、死んじゃうということですよ。将来自分はまだ若いなんて思ってても、どうなるか分かりませんよね。じゃあそこで自分の今までの消防誹謗の罪証を消滅してですね、根性で、ちゃんとした生活に戻ることができるか、あるいは身体障害者なんかの、ね、方は、一生車椅子っていう方もおられると思いますけれども、これはもう仕方がないですよ。車椅子に乗ってた人が急に、健常者に乗って歩き出したり走るということはできないんですが、今度来世生まれた時にですね、このご本尊様、正しいご本尊様を信じてたらですね、生まれ変わって健常者として、生まれ変わるということですよ。ところが小遣いを両親から毎月5万円補助してもらってるから脱会できないんですよなんて言ってたらですね、いつまでたっても脱会できずに、あなたは地獄に落ちて、また今度生まれ変わってきても同じような信仰者として生まれてくるということですよ。特に学会の偽本尊など5年も10年も安置していて拝んでてですね、精神障害者の方多いですね。脱会してですね、日蓮召集の正しいご本尊様を覚悟していただかないと。また同じことですよ。今度生まれてきてどうなるんですか。また心障者、精神疾患の病気を抱えて生まれてくると、それを永遠にあなたは繰り返すということですよ。どこかでバチッとその宿命をですね、切らなきゃいけないということですよ。家族がどうのこうのでね、しがらみがあるのでどうのこうのなんていう方はですね、大聖人様は千日天御返事という御所でこのようにおせですよ。木蓮尊者は母のガキの苦を救い、上蔵上元は父の邪見を翻すと、これよき子の親の宝となるゆえぞかしと。意味わかりますよね。この木蓮尊者、お釈迦様の弟子なんですけどね、神通力で、母親を見たらガキ界で、苦しんでたわけですよ。で食べ物をね投げ込んであげたんだけど、母親に届く前にさーっとその食べ物が消えてなくなっちゃうと。でお釈迦様に相談したら、法華経で供養したら成仏しますよということで、母親を救うことができたということですね。で上蔵上元というのは、これもお釈迦様の御弟子だったんですけども、父が偉い仏法に反対しているんだけども、ちゃんと事業を受けたのを信心をして、親の考えを改めさせて法華経に消えさせたということですね。これが本当の親孝行ですよということですよ。
ここを、やっていくしかないんですよ。自分の環境に負けてね、悪口言われるんだ、親の許可取らないと何度かあかんとかなんて言ってたらね、影響にあなた新しい新人ができないということになりますよ。どうかどうか頑張ってください。でね、いろいろな問題があると思いますね。でその都度その都度その人 の、 生活環境によって違いますんでね、ちゃんとしたことを、お話しいたしますんで、もう脱会を希望したという方はですね、私大阪に住んでますけども、お会いしても結構でございますし、また私の所属する大阪市内、住吉区手塚山の明林寺でございますんで、ご住職にアポを取ってですね、ぶっちゃけていろんなことをね、相談したらいいと思いますよ。お寺に来るのがね、ちょっと敷居が高いとかね、ご住職から難しい話聞かされたりするの嫌だななんてね、そんなこと思わずに気楽にね、電話くださいませ。あとね、この数ヶ月前から、東京方面、東京をはじめ関東の方々から電話がね、ずいぶんかかってくるように、なりまして、というのは東京にね、大阪明林寺支部の拠点ができたんですよ。でちょっと 2,3 本ね、東京のご紹介、関東の方の脱会相談など、ちょっと言葉に入れたら、ずいぶんね電話がかかってまいりまして、今続々と、東京関東方面の方が脱会されてきておりますんでね、ご安心して、お電話ください。関東方面の方は男性の方ですけどね、厳しい方ですが、ちゃんとした二年召集の新人を教えてくださる方でございまして、驚愕的にもですね、立派なものをお持ちでございます。もちろん創価学会だけじゃなく、検証会でも昇進会でも、あと日蓮系の方でも、日蓮召集の話を聞いてみたいなという方はね、遠慮なく私の方にお電話ください。あなたの話の内容をですね、お聞きして、東京の方にお話をしですね、電話をかけさせていただきます。この方はね、ご商売をされておりましてね、まあ、すぐには、返事はできないと思いますが、ちゃんと話は伝えておきますんで、2、3日中にはですね、あなたの話をお聞きするためのね、電話が行くと思います。まあ、その時に大体何時頃がね、一番、ゆっくり話できるのかと。まあ、お昼であるとか、人によってはまあ食事のあと7時か8時9時ぐらいまでねがいいですとかね、ちゃんとしてくださったらよろしいんじゃないかと思います。関東方面の方ね、もう続々とね、脱会者が増えてきておりますのでね、遠慮なくご返事ください。私の、携帯の番号はね、下に、書いておきますんで、よろしくお願いいたします。とにかくね、一番恐ろしいのは、あなたの今お持ちの偽本尊ですよ。この偽本尊のおかげで、その騒ぎが出てきて、いろいろな修羅会が出てきたりね、怪我したり、裁判沙汰になったり、何々支部長が頓死したとかですね、葬儀をやっていた同士の、人間が、帰りに事故に遭って死んだとか、どこそこの幹部が首吊り自殺したとか、昇進自殺したとか、変な奇病ですね、奇病になったとか、まあ一番恐ろしいのはその中でも精神病ですね。もうご存知でしょう、皆さん、もう組閣会の組織の中、今ガタガタしてるし。そんなんか靖国神社にね、創価学会の名前で、提灯を献納したりね、で、学会本部は今犯人探しをやっておりますなんて言ってますけども、もう2ヶ月以上経ってもね、犯人出てこないんですよ。ねえ、信濃町から千代田区ですか、あれ靖国神社。な、ちょっと行ってで、誰がこの提灯を、
小学会の名前で、奉納したんですが、聞けばすぐ分かることをね、名前不詳で、告訴したなんてね、やってますけど、いまだに出てこないんですよ。インチキ教なんですよ、やってることはすべてね、都合の悪いことをやって、それがバレると、それをできるだけ隠そうとしておるというのが創価学会ですね。これで選挙になったら、公明党の議員を当選させようと、あなたたち利用されてですね、当選した公明党の議員なり地方議員、そしてあなたの上のゾーン長とか県長とか本部長、要するにサラリーマン、プロ学会にですね、ボーナスもらってるんですよ。ご存知ないですか？それで国会議員になったら、いろいろな、ものをもらって1億から2億の年俸になって、市会議員では1000万から2000万の給料もらって、相変わらず貧乏人で、利用されたのはあなたということです。こんな馬鹿らしいね、組織から一日も早く脱会されることですよ。で、政教新聞、今もう多部数購読がどんどこ減っちゃってね、日刊もできないらしいですね。だから、2日に1回にしようとか、1週間に1回にしようとか、あと配達員がいないらしいですね。こういうふうにもう中枢中、リンゴの芯が腐ってきてるということですね。で、上層部では、執行部と反執行部が対立して裁判沙汰になってるじゃないですか。あとサイレントアピールなんて言ってね、学会の品川たちの本部前で、デモやってるんじゃないですか。これが今の創価学会波紋27面目の現実ということです。まあ、あとまあ参考動画をね、下の方に、貼り付けておきますんで、興味のあるものはね、ゆっくりご覧になっていただいて、一日も早く脱会されることを切に希望いたします。それではよろしくお願いいたします。今日は以上です。